オの城島茂、43、が31日、日本テレビ系、24時間テレビ37、愛は地球を救う、のチャリティーマラソンでジャニーズ最長の101キロを番組放送内に完走した。城島は同番組終了後、ゴール地点の東京日本武道館で生放送された、行列ができる法律相談所に出演し、自身の激走を振り返った。城島茂43歳、決意の手紙、貼ってでも武道館にたどり着く。残り5キロを切ってのダッシュについて城島は、スタッフさんに聞いたら、放送時間に、間に合わないとギリギリで言われて、信号が赤になったらアウトなんですよ、と焦っていたことを告白。武道館手前で時男のメンバー4人が合流した感動の場面には、やから、4人がブオーって飛び出してきたのかと思った、と振り返って笑わせた。ゴール直前、時男5人揃ってゴールしようと城島がメンバーを手招きしたが、4人は最後まで拒否。結局、最後は城島一人でゴールテープを切った。総合司会の羽鳥慎一アナは、時男が5人でゴールしてしまうと、時男のはなしで終わってしまう。今年は後輩の関ジャニ∞がメインパーソナリティの24時間テレビだから、武道館の階段までは送りたいけど、最後はリーダー一人だけでと皆さん決めていた、と秘話を明かし、番組出演者を感激させていた。5月18日の同番組生放送でチャリティーマラソン挑戦を発表した城島は、番組エンディングで山口百恵の、さよならの向こう側、を BGM に、ブルーのシューズを脱いで揃えると、今日から普通のジャニーズに戻ります。43歳の親父ですけど、職業はアイドルでございます。今日でランナーは一区切りしたいと思います。皆様、これからもこのシューズを見るたびにあの夏を思い出してほしいなと思います、と挨拶。続けて、それでは皆様、またいつか会う日まで。さよならは言いません。この靴がさよならの代わりです。それではまた来年。って言い残し、赤い幕の向こうへ消えていった。宮迫博之、後藤輝元ら出演者がまた来年。走るの?とざわつくと、すかさず幕が上がり、来年ちゃうわ。普通の親父に戻ります、と否定。最後までリーダーらしい天然ぶりで笑いを誘った。